私はついに手に入れた。あの力を、あのかの英雄が使ったというあの力を、私は手に入れたのだ。見せてやろう、我が力を。英雄がかつてエアーをコントロールしたというその力を。私の能力、それはエアーコンディショナー。さあ轟け。見透かせ。間違えた。さあ我が最強奥義を見せてやる。行くぞ、エアーコンディショナー。静かになったならこの空気が一瞬にして静かになった。そして来い。